ましょう今。次は重曹です。西宮北口方面、京都、嵐山、北千里方面はご理解ください。重曹です。西宮北口方面は1号線、京都嵐山北千里方面は5号線へお越しください。出口は左側です。お忘れ物ないようご注意ください。